塩石藻は細胞表面に塩石と呼ばれる円盤型の構造を持つ植物プランクトンである。分類学上はハ布と植物門に属する単細胞深刻草類である。塩石藻はすべて解散で世界中の海洋に広く分布している。細胞直径は5から100マイクロメートル程度、細胞内に葉緑体を持ち光合成を行う独立栄養生物で、 概要における重要な一時生産者である。細胞の表面に炭酸カルシウムの臨片である塩石を持っており、これにより他のハプともと区別される。しかしながら、塩石もは炭系統のグループではなく、ハプと植物門の中で、いくつかの系統にまたがって出現したことが知られている。塩石もは、塩石の形態により容易に種の同定、区別が可能であり、 原生のものだけでも60属以上が知られている。また、塩石もは微化石として大量に出土するため、原生種の何倍もの化石種が記載されており、創除学の分野においては、市準化石として利用されている。加えて、塩石の形態が塩石もの生育環境によって変化することを利用し、思想化石として、古環境の復元に用いられることもある。 プリマス沖で大発生したイミリアナやハックスリー園石モは光合成生物であり海洋の有効層で生活する。園石モの多くは品栄養の外洋を好み高密度で存在することは少ない。例外的に、イソクリシスメのイミリアナやハックスリーやゲファーキャプスサ、オシニカは不栄養環境に適応しており沿岸域、外洋域を問わず大発生することがある。北。 大西洋などでは、前者が太平洋の日本近海では、後者がブルームを形成することが知られている。塩石もの生活感は、炭素世代と複層炭世代の交代が特徴的である。配偶施設法によって、炭層から複層へ移行。逆に、減数分裂によって、複層から炭層へ移行する。塩石は、塩石もの細胞表面を覆う炭酸カルシウムの、 構造である。形は、円から、楕円の円盤型が最も一般的であるが、棒状のものやカップ型のもの、王冠型のものなど多岐にわたる。シリコスフェラ属など一部の円石もでは、一つの細胞が複数の種類の円石を持っていることもある。円石が細胞の周りを追って形成する球体全体を、コッコスフェアと呼ぶ。海底堆積物中の円石。 変光像と微分干渉像球形の縁石もは、光学顕微鏡でも観察でき、縁石は細胞を取り巻く透明な層として確認できる。個々の縁石は大きさが直径数マイクロメートルから数十マイクロメートルであり、また非常に薄いために、通常の透過光ではコントラストがつかず確認しづらい。縁石の観察には、縁石が複雑性を持つことを利用して、 偏光顕微鏡がよく用いられる。縁石を変更顕微鏡で観察すると、屈折した光が、風車のような独特の明暗のパターンを示すため、海底堆積物のような混合物の中に含まれる、縁石を容易に見分けることができる。さらに、細部の形態観察には、縁石のカーボンリプリカを作成して、透過型電子顕微鏡による観察を行うか、 操作型電子顕微鏡を用いる。縁石は、ホロコッコリスとヘテロコッコリスの2種類に対別される。ホロコッコリスとヘテロコッコリスは、従来、異なる種が別個に形成する縁石であると考えられてきた。しかし、近年、縁石もの培養技術の発達に伴って、縁石モは、生活間の各ステージにおいて、それぞれの種類の縁石を持つことが分かってきた。 一般に単層の世代はホロコッコリスを複層の世代はヘテロコッコリスを形成する。つまり一種類の塩石もが場合により全く異なる形状の塩石をつけるのである。これを受けて今まで分類基準を塩石の形状に頼ってきた塩石もの分類体系は大きな変革を迫られている。塩石の役目に関しては諸説あるが未だ決定的なものはない。 これは、塩石もに限らず、多彩な形状の外皮を持つ藻類や、原生動物全般に共通する疑問である。いかに代表的な仮説を挙げる。ドーバー海峡の白い石灰岩路頭。大部分が、塩石もの化石でできている。塩石もの研究は1800年代のエーレンベルクや、ハクスリーにまで遡るが、これらはいずれも、化石や堆積物としての塩石を対象とした。 ものであった。縁石は低マグネシウム含有性の炭酸カルシウムであり、化石化しやすい。縁石もが死ぬと縁石は沈降してゆくが、大部分の縁石は海底に到達する前に、溶解してしまう。縁石が堆積物として大量に集積するためには、動物プランクトンなどに捕食されて、糞として固められる必要がある。沈降した縁石は年月を経て、 石灰岩となり、ドーバー海峡に見られるような白亜、つまり天然のチョークの露頭を示す。遠赤藻の化石は三畳期から現代に至る、各層から発見されている。遠赤藻が最も栄えたのは、ジュラ紀から白亜期にかけてであるが、恐竜類が絶滅したケーティー教会において、遠赤藻ものその8割の種が失われたと言われている。新生代には、 ディスコアスターと呼ばれる放射総症の縁石を持つ、縁石もが栄えたが、個々の縁石は発見されるもののコッコスフィアを維持している例はなく、縁石もとは全く別の生物に由来する、可能性も残っている。すべてのエラエラブダスカに含まれる。原生種としては山賊が知られる。ありがとうございます。